全国の野鳥ファンの皆様、こんにちは。アメキャッツです。はい、ついに我が家にも野鳥が来てくれました。3日前の話なんですが、とっても天気が良かったので、いつものようにココとスズを玄関外で日光浴をさせていたんです。しばらくは2匹とも気持ちよくくつろいでいたんですが、急に2匹同時にダッシュで庭へ走っていってしまったんです。こんなこと今まで初めてだったので、とっても焦ってしまいました。とりあえずココを捕まえて玄関の中に入れ、すぐにスズも捕まえようと庭に戻ったら、なんとこんな可愛らしい野鳥さんが金木犀の木に止まっていたんです。拡大してみるとお腹のあたりが綺麗なオレンジ色の野鳥さん。調べてみるとどうやらジョウビタキという野鳥みたいです。すぐ下に猫がいるし、横には私がいるのに、のんきにキッキッって鳴いてました。どうやらこの鳥は人間に対する警戒心は薄いようです。その後、スズも無事に家の中に入れ、家の中からジョウビタキを眺めていましたよ。さらに昨日は、お父がいつものように朝玄関の外でアイコスを吸っていた時、ほんの1メートルほど離れた花水木の木の枝に止まって、キッキッとご挨拶していったそうです。どうもこんな近くで野鳥を見たの初めてだよ、しかも綺麗な野鳥だねと喜んでいました。まだ設置した餌台から餌を食べているのを確認したわけではないので、次いつ来てくれるのか分かりませんが、とりあえず野鳥観察シリーズで大きな第一歩となりました。さて、次はどんな野鳥がいつ来てくれるのか楽しみですね。それではまた。この動画を気に入ってくださったら、ぜひグッドボタンを、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。